皆様こんばんは。あなたのハッピーエイジングを叶える美容家のミナモンタです。今日はですね、ズームで綺麗に映る方法をお伝えしたいと思います。もう今この状況なんで、ズームを使われる方が急激に増えましたよね。はい。でオンラインの場合ってこっから上しか映らないので、このお顔の与える印象っていうのがすごく大きいですよね。なんでなるべくこう疲れとか老け感とかを感じさせたくないですし、綺麗に映りたいですよね。なので今日は結構ね、伝えたいことがたくさんあるんです。なので2回に分けてお伝えします。1回目の今日はですね、まず準備設定編です。いくらこうメイクとか綺麗にしたとしてもですね、この環境というか前段階の映る前の準備っていうのが実はすごい大事で、それがやってないとですね、いくら綺麗にメイクをしていてもマイナスで映ってしまうので、ぜひ今日は最後まで見ていただけたらと思います。まずですね、やっていただきたいのがズームの設定なんですね。ズーム側の設定を変える。はい。どういうことかっていうと、このズームの設定の中に、外見を補正するっていう設定があるんです。でデフォルトだと、デフォルトっていうのは元々の設定なんですけど、だとそれがオフになってるんですね。なので設定から入っていってミーティングに行って、そこの部分をオンにするっていう、この作業をしていただきたいです。これをするとですね、肌が補正されます。劇的には変わらないんですけれども、つるっとした感じ、クマとかも多少目立たなくなるのでやっていただきたいです。これ私ついこの間まで知らなくってですね、実はいろいろ設定をいじってる時にそれを見つけたんですね。誰も教えてくれないんですよ、それなので私がお伝えします。はい。それをね、最初にやってください。意外とまだね、ご存じない方多いと思いますんでね。次はですね、大切なのはね、光なんですよ。光、光を味方にしないといけないです。どういうことかっていうと、つまり撮る場所なんですね。場所と向きが大事になってきて、今私窓に向かって座っています。はい。もう今時間はですね、結構遅いんですけども、もう夕方の4時なんですけども、こんな感じです。ライトも当ててるんですけどね。はい。なるべく窓に向かって座るっていうことが一つですね。その家具の設定とかで窓際に向かって座れない場合ってありますよね。そういう時は横向きでも大丈夫なんですけれども、反対側からライトを当てます。今ここにあるんですけども、こういうライト、はい。例えば窓が横だったら反対側からこれを当てます。これを置きます。はい。両方から光が当たっている状態にするっていうことですね。でこれがすごくよくってですね、2980円、なんとそれでですね、結構機能がよくって、Amazon です。 Amazon ちょっとね、下の概要欄の時には概要欄に貼っておきますので見てくださいね。これはですね、3段階にこう調節が、ちょっと今手が遠いんでちょっとリモコンが映せないんですけども、色味の調整がですね、こういう風に見ててくださいね。こう3段階こういう風に色味が変えられて、で光の強さも11段階から15段階まで変えること、細かく変えることができるんですね。これがなんか通販みたいになってきちゃったんですけどこの足がですね、このくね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 してですね、こう割とどこにでも置けるというか、まあ机の上しか置かないと思うんですけど、要は自分のいい高さに調節足ができるってことですね。結構私これ、いろんなサイト見たんですけども、このくねくねタイプっていうのはここだけでしたね。はい。こう調節できるものっていうのもあるんですけども、そもそもが高すぎるとか、そもそもが小さすぎるとか、調節が効かないとか、もう足はいろいろなので、買う時にちょっと気をつけていただきたいですね。でこれはね、こういうふうにこういう感じ、前後に動きますし、こう横にもこういうふうに動きますね。すごく自由度の高いお値段の割に使えるかなって思います。はい。でちょっと今これ色変わっちゃったんで、ちょっと元に戻すと、あれ、ちょっとお待ちください。この色、私はこの色をちょっと前から当てながらやらせていただきますね。
で、 できたらですね、机なんですけども、机は白がいいんですね。なんでかというと、こうレフ板でこうね、私今机白なんですけども、下からも光を白で飛ばしてくれるっていうことです、はい、でもし机が茶色とか黒とか暗い色でしたら、お家にあるシーツ、白いシーツでいいので机の上にかけていただきたいんですよね。そうするとだいぶいいです、はい、バスタオルとかでもまあないよりはいいんですけども、表面がこうボコボコしている布地よりはつるんとした布地の方が反射率が高くなりますので、シーツをおすすめします、はい。でもしこの、ね、ライトをね、そこまでしなくていいわっていう方もいらっしゃると思うんですけど、そういう方はこう後ろに今映ってると思うんですけども、デスクライトとかに白いハンカチとかを1枚くるっとかけて、ちょっと柔らかな光にして自分の方に向けるっていうのもありです、まあね、できることからやっていきたいですよね。で、次大事なのがですね、カメラというかその撮っとる媒体ですよね。スマホだったり、パソコンだったりタブレットだったり、この3つがあると思うんですが、そのカメラのですね、高さと角度っていうのがものすごい大事になってくるんですね。自撮りされる方だったら分かると思うんですけども、下から撮った場合と上から撮った場合と全然顔が違うんです、はい、年齢で言うと上から撮ったらマイナス5歳、下から撮ったらプラス5歳っていうぐらい、この上と下でこう10歳もこう差が出てしまうんですよね。なのでちょっと自分の顔よりもちょっと上、それでしかもカメラをちょっと下に向けるんですね。こういうふうに、そうするととっても写りが良くなります。私も今それで撮っていますはい、はい、そうなんですよ。なぜ上から撮るといいかっていうと、ここのフェイスラインがねシュッとして見えるんですよね、はい、あと目がパチッと見開くので、どうしても上を見るじゃないですか。なので目が見開くんです。下を見る場合って目がまぶたが下がりますよね。なのでなるべく目は見開いて光をいっぱい人に取り込みたいっていうことなんですよね。細かいでしょ。これができたらですね、もういきなりズームによしこれでよしって言っていくんじゃなくって、ズームの前時間に余裕を持ってですね、まずその自分が動画モード、まず動画モードにしてください。で、自分がどういう風にカメラに映っているかっていうのをチェックしてほしいんですよね、はい、これをするかしないかでだいぶ変わってきます。いいな、いい、自分でこのくらいでいいだろうって思ってても、案外こう本当に微妙なこの2ミリとか3ミリとかの角度で顔の写り変わってくるんです。なので写る前にチェックをして、プレビューっていうんですよね、プレビューをしていただきたいと思いますね。そうすればこう安心してこうズームに臨めるじゃないですか。このズームの時間がより充実してこう集中できるし、自分の顔見てあ今日写り悪とか思わずに済むので、これはねぜひおすすめしたいと思います。はい、ということで今日のまとめいきますね。まず最初にズームの設定をするっていうことね、外見を補正する。で、2つ目は、窓に向かって座る。で、座る向きが大事で、白いものでこう下からレフ板にする。それから、あ、ごめんなさい、夜だったらできたらこれは2つあるといいです、はい、こっちからとこっちからで両サイドから当てるっていうことができるので、これもう2980円なんで2つ買っても良くないですか、はい、はい、私これ買って良かったんで、実はもう一つ大きいライトが実は私持ってるんですけども、すごくこれがもう小ぶりで便利なので、もう一個買おうと思ってます、はい、そうですね。3つ目がカメラの高さと角度、はい、これをやってみてください。で、次の回ではですね、メイクとかこうアクセサリーとかおしゃれ関係についてやっていきたいと思います、はい、これでもだいぶ変わりますので、ぜひご覧ください。今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。もし参考になりましたらグッドボタンと、チャンネル登録お願いします。バイバーイ。